は今のツーポイントショットをディフェンスファウルじゃないのか、これまで流すのか。さあホワイト最後テクニカルファウルがあった。まずアルゴラードフリースローで。ワンショット。これ決めたらノックアウト。ずいぶん下手なフリースローを打ちましたね、カイデン。アルボラードは22点ノックアウトを狙ってるんでしょう。25秒、取り押しも失敗。さあ20秒前、まあ、ブラックのアルボラードの方、アルボラードは取れるチームです。